こんばんは。前回の続きやっていきます。これはね、ログインボーナスですね。ここに出てるのは、あ、これもログイン、あ、デイリーミッションだ。結構ね、多いんですよね。ログインしたらログインボーナスっぽいやつ結構たくさんあって、あ、これ無料で回せるガチャかな。これですね、無料。これでいいのあんまり出ないかな。でも素材として使えるので、生贄とかね、カードのレベル上げるとか、育成するときに、あ、トレーニングの生贄もできるかな。まだあるな。これはあのストラックアウトみたいなやつですね。 OK、 これで終わりじゃない。リセットしちゃって、これはクラブですね。クラブ入ってるんで、ほとんどね、あ、20分の20になってんね。20人までなんですけど、この前見たときはね、埋まってなかったと思うんだけど、ここら辺は今やってるイベントだ。これですね、ランキングスラッガー2回やると1回できたりとか、あとこれは潜在能力試合を1回やると、またこれがここに数字が1個増えるみたいな感じですね。他はないかな。ここはまたクリアしてるな。だいたいログインしたらここかな。ここね、課金ですけど、ここ無料でもらえるやつがあって、これ無料ですね。このボールっていうのはね、行動力です。試合するときとか、まあ、イベントで何かするときに使う行動力で、これはなんかね、ゲーム内ポイントかな。画面左上のこれですね、1000万ある。これなんか、これを使ってるってことですね。で、これ溜まったら、だいたいこれしますね。5つあって、書いてますね。バントとか、まあ、球速上げるやつとか、これは変化球と送球、あと打者とバッター両方で使えるアイテムなんですよね。バントはバッター用で、右の側のこの送球っていうのはピッチャー用ですね。まあ、見てるだけなんですけどね。で、ここはちょっと飛ばします。終わりました。で、これ試合終わったらポイントみたいな、これですね。ポイントみたいなのもらえる。で、これで、バントとか、あの送球ですね。上げていくんですけど、ね、ここで、さっきのやつ、またこっちかな。育成に強化とトレーニングがあって、トレーニングは、アイテム以外に、こうやって選手も生贄でこうやってできる。だからね、たくさん選手持ってていいんですよね、生贄用に。それとさっきの、これかな、さっきの試合でしたのはここ、これをあげるやつですね。こういうアイテム使いますよっていうことですね。じゃあ打点バトル、あ、終わったんだ。あー、残念。ちょっとやってなかったな。降格しちゃった。うわー、仕掛けられてないね。じゃあ、ちょっとやめとこうかな。ハテナがついてると、相手から試合申し込まれてるってことです。ついてないんで、ちょっと自分から先にちょっと。あ、でも、もしかしたら弱いかもね。あ、でも強いわ。81.7 だ。あー、70。これね、自分がこれぐらいですよ。79ぐらい。結構強い、みんな。ここはリーグモードですね。今1位で2位と12ゲーム差。結構もう負けてます。このね、クイックすると結構負ける。ハイライトで勝率6割、7割ぐらい。こっちだと、そうね、下がり5割ぐらいに下がるかな。フルだと今まで1回も負けたことはないんですけど、ちょっとハイライトで。ありますかね。
Welcome to the Juice Box, Minute Maid Park, here in Houston, Texas. これが対戦チームのピッチャー。コンピューターですね、NPC が対戦相手です。ピッチャーとバッター、いつ回ってくるか分かんないです。負けてんじゃん、いきなり。チャンスで回ってこ、あ、ピンチか、いきなり。ワンアウト、一、二塁。わかんないんですよね、いつ回ってくるか。しかもワンアウトか。結構だな。頭の上のこれ、体力ですね。結構疲れてんな。危ない。ちょっと球が安定してない。狙ったとこ行かないな。おい、ど真ん中だよ今の。危ない。スライダーちょっと外すか。最後チェンジアップだと思うんだけどね。危ないな。コントロールがめちゃくちゃ怪しい。Here he comes. Okay. Strikes out. 今のは良かった。あ、今度はチャンスだ。ノーアウト1、2塁か。ここはものにしたいですね。Coming up to the plate is Darren Erstad. He's 0 for 1.これが右が相手のピッチャーですね。 A、C、B、A ってあって、その上が S、 あとこういうちょっとこう緑っぽいマークのやつと黄色と赤があって、色がマークがついてるやつが強い。こういう色がついてるやつがカードは優秀。育成はちょっと難しいですけどね。なかなか上がりにくいけど。 The pitch. That one's in there. 今日初めてだからな。 Here it comes.ストライク投げてほしい。いやー、打てん。今のボールだったかもね。あのマークがつくんですよ、オレンジとか。オレンジがついたストライクで、緑だったらボールって分かりやすい。それがつくと結構打ちやすいんだけど、打ちにくかったのか。いや、球速いし。でも A なんだよね。あ、ボールだった今。あ、入ってた。そう、こういう風についてくれる方が、あ、ちょっとあれだったけど、打ちやすいんです。やばい、ノーアウトだったのに。そう、今のボールです。あの緑のマーク。うわぁ。やってもうた。せっかくのチャンス。うわ、1点取ったけど、これやばいな、この試合。スイッチなんでピッチャーが左だから、バッターですね。ワンアウトか。外野フライでもいいんで。一球見るか。うわ、いいぞ。回ってこないかもしれない、点取ったから。こうなるんですよね。あ、でも点たくさん取ってくれた、助かる。あ、これ勝てそう。これいいっすね。 OK。 いや、これはいい、ありがたい。ちょっともう一試合しましょう。Welcome to the Juice Box, Minute Maid Park, here in Houston, Texas.
Let's take a look at today's lineup. 相手のピッチャー B でしたね。さらに打ちやすいんじゃない。来た、チャンス。いきなりワンアウト満塁か。Bases are loaded with one away. Stepping up now is Darren Erstad. He is hitting 466 with 11 home runs on the season. And the pitch. 早い。Now the 1-0 pitch. And he watches a called strike as this one bears in on him. Yeah, next one is swung on and fouled away. Now here's the pitch. Javier. Bases are loaded with two away. Nolan Arenado will come up. He is hitting 306 with 13 home runs on the season. 打てないな。Now, here's the first pitch. The fastball misses low. It's ball one. And that's taken high for a ball. Here he comes. And they'll try to keep crowding him in, but this pitch misses as well. Fastball, called strike. 3-1. That's a good strike. いいね、今の。Full count offering on its way. And a fly ball.チェンジアップ投げられちゃった。最悪だ。今のチャンスを。うわ、しかも点取られちゃった。そっちの方が点取らなかったからね。おーっと、こっちはチャンスか。ツーアウト、一、二塁、大谷さん。S しか持ってないんで。一応ね、黄色の枠のやつあるんだけど、なんか弱いんですよね、能力が。色付きの方は強いけどね。相手弱ってるな。スタミナだいぶ減ってる、頭の上のこのマン。ああ、今のはスライダーか。これはやばい。お、点取ってくれたのありがたい。ああ、取られた。これやばいんです。うわぁ、3点差か。で、9回か。厳しい。ピッチャー変わったね。これは厳しいぞ。これですね、画面右。変わってるよね。ほら。1ピッチ2へ。だいぶスタミナのマーク、満タンになってる。スタミナのマーク、満タンになってる。Here's the windup. Now the pitch. Smack toward the pitcher's mound.しかも B なんのになんか打てない。Bases are empty. One man out. One down in the inning. And the batter coming up is number 44. No hits in his two attempts thus far. Down and away, no swing. And he looks as the fastball goes by him for strike one. Swing and a miss. Now the 1-2. And he'll get a slight touch on it as the ball is fouled away.入ってたかな、やっぱり。ちょっとボールっぽい打ちましたけど。全然打てない。3点差っていうのがちょっとな。あ、やってもうた、ボールだ。完敗だ。これね、自分でやると、なんかやってる最中にこうなんとなくこう掴んでくるんですけど。急に回ってくるから、ちょっとね、調子上げれないまま終わっちゃいますね。4アダしか打ってないわ。そう。ちょっとガチャ回しますか。チケットが多分あると思うんで。ここら辺回すかな。これこの赤枠が出るかもしれない。赤枠、ちょっと紫色っぽいわ。選手で言ったら、確かいると思う。こういう感じの選手。この枠の黄色とかこの緑とかこれがいいやつですね。これちょっと回そう。28枚あるみたいな。来ないかな。いいの2枚必要。 S かいらないっすね。もう一回また S か。いや、いらないな。
また S か。いらないと思う。あ、ベリー、あ、ベリンジャーは持ってるな。ちょっと使うか。育成で使えるかも。何かな？ S か。いらないっすね。もう S は。使えるかな？持ってるんだけど、ちょっと違うんですね。自分が持ってるのは、2019年版なんですよ。でも確か重ねられると思うんだよね、潜在に。ああ、いけるね。これで限界突破できるわ。どこが上がるんだろう。あ、いいね、クラッチ。チャンスに強いってことですね。フルスイングは欲しかったけど、いいんじゃないかな。バットはまあ上げなくてもいいけど。ちょっとさっきのベリンジャー少し上げますか。ここでここちょっと上げよう。今 B プラスですけど、お任せした時に機械がまあこういうのは高い方が打ってくれる可能性が高い。 A プラスいくかな。おいいね、結構チャンスに打ってくれるかもしれないですね。あとはあと11枚、もうあともう一回できるな。もう一回、はい、あー来なかった。ないですね。重ねられそうな選手はいなかったです。まああとはさっきみたいにどれしよう。こういうトレーニングで他の選手を生贄にしてあげるのがね、3万7900いるんですけど、こうやって、このロペスは S なんですね。だからいらないから生贄にしてもいいんだけど、こうやって。こうやって生贄に。で、あとはこういうカードを使って。これ3枚ぐらい使うか。結構使うな、枚数これ。7000だからな。これでいいか。OK。ミートプラス1。あ、あと守備がちょっと強くなった。ショートだったかな。画面の下の、これですね、OVR79。これが今、チームの、まあ、能力ですね。今、自分、エンゼルスで組んでるんで、エンゼルスの選手で、しかもいい選手入れると、この下の224とか226のポイントが上がるので、上がると、こうやって、まあ、スキルじゃないんだけど、選べるんですね、能力。先発投手、こうやって能力をどっちにしますかみたいな感じで。だから全部のチームを同じに合わせていい選手にすると、これが、うん、強い人だとこの数字は全然500ぐらい、500っていたかな、うん、上がってる人もちょっと見れるかな、さっきのやつで。打点バトルで。確かチームでしょ？あ、見れない？あ、これこれこれ、これですね。410ポイントが240。自分は226しかなかった、410。選手合わせてるんですよ、エンゼルスの選手。そうするとポイントが高くなる。あれ、ドジャースなんだこれ。え、あ、あ、選手をこうやって合わせると数値が上がるんですよね。今回はここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。